バルブバルブは液体や気体の配管など流体が通る系統において設けられる流れの方向、圧力、流量の制御を行う機器の総称。特に用途や種類などを表す就職語がつく場合には、弁という語が用いられる。この弁の元の用字は、弁すなわち花弁、花びらを意味する。手動操作バルブのほか、電動弁など動力化により、 遠隔操作可能なバルブもある。また、一部の工場作業者は、ベルブと言い換える場合がある。バルブには、流体の種類、性質、特性、さらには、バルブ本体の材料により、豊富な種類の構造のものがある。一般生活においては、水道、ガス、給湯器などの家庭用や、タンクや、ボンベをはじめとした、産業設備、金管楽器等に使用されている。 イギリス英語においては、真空管を電気信号の開閉スイッチの役割を果たすことから、サーメアニックバルブ、ラジオバルブと呼んでいる。構造断面図バルブは流体の通路を開閉することのできる可動機構を必ず有する。構成基本要素として、弁箱、弁棒、弁体、弁座があり、さらにパッキング、弁押さえ、パッキング押さえ、ハメリン、 ハンドル等の小部品によって構成される。バルブはパイプと接続し、配管系を形成することで、初めて流体を流すことができるようになる。そのため、バルブは、バルブと管との接続端の構造で分類されることがあり、最も基本的な形式が以下の3種である。バタフライバルブチェックバルブメディアを再生するゲートバルブの動作内燃機関、特に、 レシプロエンジンを構成する重要な部品の一つで混合儀や空気などをシリンダー内へ吸入するためのインテークバルブや燃焼後の排気ガスをシリンダーから排出させるエキゾーストバルブがある。吸排気バルブの形状はエンジン形式によって様々であり、またエンジンの形式によっては吸気、または排気の一方のみに別体のバルブを用いる場合などもある。なお、 エンジンそのものの部品ではないが、エンジンに混合技を吸入させるための装置である。キャブレターや燃料噴射装置にも、スロットレバルブや、チョークバルブといった、他の形式のバルブが使われている。しかし、単に、バルブといった場合には、吸排気弁を指すのが、一般的であり、ここでは主に、レシプロエンジン内にある吸排気弁について述べる。四ストローク期間現在の自動車やオートバイ等で、 主流となっている4ストローク期間の旧排気バルブでは、細い円柱の軸の先端が、ラッパのように急激に据え広がりとなった、円錐状をした、ポペットバルブと呼ばれるものが、圧倒的な主流である。ポペットバルブを採用する4ストロークエンジンでは、バルブの軸部分が、筒状の部品で支持され、金属バネ等により、バルブ先端のラッパ状部分の回収が、 シリンダーヘッド等のバルブ密着面に押し付けられることで密閉性を保っている。カムによりタペットやロッカーアームを介して押されるとバルブは軸方向に動いて開く。カムの回転に伴い開く時に圧縮されたスプリング力によりバルブが閉じる。バルブを密着させるのに金属バネを使うスプリングバルブ式というバルブ作動方式が最も一般的であるが 金属バネの代わりに圧縮空気による空気バネを用いたニューマチックバルブスプリング式やバルブ開閉の両方をカムやロッカーアームで機械的に制御するデスモドロミック式などもある。なお、過去にはスリーブバルブなどポペットバルブ以外の4ストロークエンジン用バルブも開発研究され量産エンジンに採用された例もあった。だが現在では ポペットバルブ以外のバルブ形状はまず見かけられず、開発研究や試作まで行われても量産化や実用化までは至っていないのが現状である。2ストローク機関エンジンの構造や燃焼工程の異なる2ストローク機関においては、吸気側のみあるいは排気側のみに、バルブがあるように見えるものが多いが、実際には別体のバルブがない側の気流は、シリンダー内面の吸排気ポートが、 ピストンの動作位置により開閉されるピストンバルブで制御されている。オートバイ用などの電子機器官の吸気用で代表的なものとしては一部に穴が開いた円盤状のバルブを回転させてバルブの穴が吸気通路と一致した時のみ吸気させるロータリーディスクバルブ式や薄い板状のバルブそのものの断性と吸入負圧によって開閉させるリードバルブ式などがある。 船舶用などの大型ディーゼル機関の多くはシリンダーヘッドに設置されたポペットバルブを排気弁としてのみ用いる。一般的なスロットルバルブの方式はバタフライバルブかゲートバルブであることが多い。チョーク弁も一般的にバタフライバルブであることが多い。その他にもキャブレター内部のフロートバルブやクランクケース内部の未燃焼ガスを排出する目的で使用される PCV バルブなど 様々な用途でそれぞれに合った形式のバルブが使われている。一般社団法人、日本バルブ工業会にはメーカー117社、関連機器メーカーや販売事業者など63社が参加する。同会は発足した3月21日をバルブの日としている。ありがとうございます。